はい。っていうことで、とりあえずネームタグは置いたな。あとは、何をやってるんだ。もう分かんなくなっちゃう。服のデザインです。来ましたね。ようやく。ようやく来ました、ね。曲折ありまして。まあ、ロンティーとかスウェットとか言ってたけど、はい、どっちがいいかな。一回ちょっと生地のおさらいします、うん、俺の希望だとオーバーサイズで、まあ、張り感もある生地にして、袖の太い、ああおっしゃってましたね、うん、あのものがいいなと思って、どうやって進めとこうか。2人でもちょっと古着を見ながら、ああこのスウェットいいね、このロンティーいいねみたいな感じでサンプル見ながらも、いじいじします。そうしましょうか。そうしましょうか、うん、はい、いくつかというか、まあそこそこあるね。ありますね。生地屋さんヘンリーネックがありましたよね。スウェットでヘンリーってあんまりないですけどね、うん、いいかもね。隠して、普通かっこいいじゃん。普通かっこいいっすね、うん、ちょっと着てみます。着てんだ、うん、いいよ、着てみるか。どう？似合ってるって着てそう。そうですか。なんか首のその開き具合、だるさ、袖のだるさ。フリート入ってるのいいね、普通にね、これね。ね、いいですよね。ね、かわいい。身幅でもこんぐらい欲しいね。うん。これ着てみるか。なんか今日はあれだな、俺。おとなしくなっちゃう日だな。いいんじゃないですか。なんかそういう日ってない？なんか、まあ、今日ちょっと、なんか自分がすごくこう静かになる日だなっていうか、なんかこう、なんつうんだろうね。テンションが低かったりとか落ち込んでるわけじゃないんだけど、はい、なんか心の中がすごく静かになっちゃう日とか、ね、あ、 あります。朝起きて、あります、あります。俺その日なんだよ。結構でかいね。でかいけど似合う。似合います。はい、結構服着て似合わないもんないですからね。いや、そんなことないですよ、全然。ちょっとごめんなさい、鏡のように使っちゃう。美味しいカメラとしては。でも袖の長さどうしちゃったの？おお。はいはいはい。ナウな感じでしょ。うん、ナウな感じ。ナウな感じ。俺このテイストって着たことないな。ちょっとなんていうの？バイク系の、うん、バイカーですね。うん、やつ着るか。はい、そういう感じ。新鮮。でも悪くないね。うん、普段着絶対着ないテイストだけどね。うん、なんかこう、こうなんつうの、靴とかこう、こういう、こういう、わかる、わかります、わかります。そういうテイストな気がする。綺麗なスラックスとか出せたらね、うん、足元をハイテクするかとかして、うん、テイストないんだよね。どうしようかね。なんかスウェットありな気がしてきたな。うん、トップスとして着るんだったらスウェットの方がいいわな。そんなにそのプライスの差がないんだったら、うん、1枚で着れるものが欲しいなってなります。ああ、なるほどね。なんかもうすげえなんか接客されてるみたいだわ。なんか2,000-3,000の差でインナーになるか、その主役になるかだったら、主役の方が良くないですかとかって言いそう。確かにね。確かにそうっすね。スウェットにします。チャリーンって言えば聞こえました。スウェットにする。スウェットありですよね、うん、それで話進めてみようか。そうですね、うん、そうですね、うん、じゃあ寝ぼっか。そうですね。着てたスウェット、はい、じゃない、身幅は特に。あ、いいですね。いや、身幅は特に。いやいやいや、どっちでもいいですよ。
この誰も映ってないところで映ってないところでの方が喋れるっていうやっぱりちょっとね、なんだろうね、意識して喋るんだろうね、カメラをね。そうですよね、うん、そうね、これ見幅はいいんじゃない、見幅はいいんじゃないこれいいっすよね、このダボット感。さっきはちょっと、ちゃんと後で見てみないと分かんないけど、うんうん、ただ落ち方がいいんじゃない、うんうん、ちょっとやっぱ大きめに作っといて、トップスであのしっかり使えるようにダートのニットとか入れられるぐらいのあー、なるほど、したいかな。もうカメラ無視して作業し始める人たち。ね。ああでも32かそんなに。34? いやでもだいぶあるな。オンシャンスレッドは一応持ってきたんだけど。お。最近来ていただいてるやつですね。そう、すげえさ、ちょうどいいんだよ。なんていうのかな。ドシンプルなんだけどさ、はい、着やすくて、時間ですか。あ、31か。サンプルよりは小さいのか。うちのは結構テンパードが強いと思う。そうだね。これ色濃いさんで、ありがとうございます。やっぱさ、軽くていいよね。軽いですよね。女性は嬉しいんじゃないかな、この軽さ。着てみないと分かんないと思うけど、うん、あの袖口のその緩さみたいなのはどうですか、リブの。もっと広くしたい、もっと広くしたい、うん、あのリブ効いてないぐらい、もうこんぐらい広げてもらって、もう本当にさっきのスウェットみたいな、うん、ダランと、うん、ドカンと、うん、これベースにしてもいいんじゃないかな、うん、だから、うん、そうしましょうか、じゃあ、うん、結構さ、はい、まんまでもいいかなぐらい、いいですよ。でもね、ちょっと丈足んないかな。丈もうちょっと出して、あと袖どうしようかなっていうのが思ったより、広がる感じだったんだけど、うん、もう少し削ってみてもいいかなと思います。俺のニットなんだけどさ、はい、スリーブこれにして面白いかな。あ、詰めるんだったら3
ってみよう。アームホールは詰めましょう。詰める、うん、なんか無意味かな。うん、そうだね。多分ちょっとコート着た時にこういうのかな。うん、よっちゃうこれ大丈夫かな、成り立ってんのかな、この動画大丈夫かな、これ編集難しいぞ、これ本当に。じゃあちょっとそれでやってみようか。あー、いいですね、なんか古着こういうディティールで、ね、なんかこの動画どうなってんのかすげえ心配だけど結構しっちゃがめっちゃがでやったからねえ、うん、動画ちゃんとまとめられます？それはどうでしょうねはい、じゃあ、はい、デザインも決まったことで。決まったんですかね。いや、決まったっすよ。ゼロスタートで本当ね、うん、いや、もう即決レベルですよ、この速さで。嘘、形決まったって。そうか。いや、だって一回持って帰りますっていうのが普通じゃないですか。持って帰っていいですか。ダメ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 なんでよ、決まったじゃないですか。疲れました結構普通にね、締めます、締めましょうか。じゃあっていうことで、次回どんな、っていうかパン粉屋に行くっていう話はどうなったんですか僕楽しみにしてたんですけど、山本調べのこと、はい、ネットで、まあ、都合よくちょっとご用意ができそうなので。なるほど、はい、ご用意させていただきます。わかりました。この回はなかったですはい、まあ、実は事前に聞いてたんですけどね泣きながら聞いたよいやいやいや、楽しみにしてただんだん形になってきたね。本当だって次だともうサンプルいけるんですか。もちろんいくよか。あとこの細かいところちょっと詰めて、そしたらもうサンプルだね。そうっすよ、だって多分これ2本分ぐらいの動画なんで、うん、その後にもしかしたら見てなかったら寂しいですけど、できるまでに割と時間もかかるし、うん、その間ね、なんかねお出かけしてもいいし、普通に飯食ってるだけでもいいしなんかウーバー企画とかやります。なんすかそれ。なんか YouTube よくやってるじゃないですか。いや、わかんない。例えばですけど、その牛丼のキング何分で食えるかとか。いや、やんないっす大食い系やるじゃないですか。いや、やんないっす。はい、っていうことで、はい、じゃあ次回どうなってるかわかんないですけど、はい、はい、疲れたね。疲れました、ね、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。じゃあまた引き続きよろしくお願いします、はい、お願いします。